公園内の安らぎの池ではおよそ500本のスイレンが直径10センチほどの白やピンクの花を開き、初夏の水辺を彩っています。スイレンは地下茎から長い枝を伸ばし、水面に浮かんだように葉と花を咲かせるのが特徴で、朝から昼には大きく花を開き、夕方には眠るように閉じてしまうことから、スイレンと名付けられたと言われています。訪れた人は、しっかりと開いた可憐な花をゆっくり眺めながら、癒しの時間を過ごしていました。綺麗でいいですね。綺麗だ。花見てね、本当に明るくなるね。先月下旬から咲き始めた道の区森の湖畔公園のスイレンは、今が一番の見頃で、9月頃まで楽しめるということです。